はい、YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。YouTube の動画の、コメントのところにもですね、ラケットの紹介とかもしてほしいみたいな、ご意見の方がありましたので、今回私がですね、常日頃使っているラケット、こちら。ボルトリック FB というこちらのラケットのご紹介をさせていただきたいなというふうに思います。この FB というラケットに関しましては、これの以前もですね、アークセーバー FB というラケットがあって、今回このボルトリックシリーズというものの中に FB というラケットが開発されたという形で、通常ラケットの重さの方が、2U、3U、4U、5U、F というふうに、ヨネックスのラケットに関しては、この5つの表記でこう作られている中で、このボルトリック FB に関しては、5U、重さ F という、独自の表記というものがあります。で、アークセーバー FB の場合に関しては、ラケットのバランス、自体が、イーブンですね。これがこう真ん中ぐらいで、重さが両方に均等にかかりますよというラケットに対して、ボルトリックシリーズというものに関してはトップヘビー、要はラケットヘッド側に重さがありますよというラケットになってきます。で、私自身ですね、例えば現役当初こうガツガツスマッシュを打ってた頃に関しては、このような73グラムぐらいしかない軽量のラケットっていうものが、その当時はなかったということと、やはり筋力というものが今よりも何倍もありましたので、その当時、特注ラケットの U っていう重さのラケット、もしくは 2U、3U というものが主流になってましたので、やはり重いラケットでしっかりと振ることによって強いシャトルをこう打つというものを、やっていたんですが、今、過去の筋肉量の約半分ぐらいに自分自身の体がなっているというところで、重いものはしっかりと振れば威力が増す分、しっかりとした強度の球を打つことができるんですけども、振りが遅ければ、結局そのラケットの重さ、特徴を生かしきれないというところで、私はこの FB 軽量で、ただ軽いだけではなく、ラケットヘッド側に重さがついている分、速い振りの中で最後ヘッドがキュッと下に下がる構造になっているので、楽にスマッシュを打つ、遠心力のあるようなクリアを打つというものが可能になる、こちらのラケットを今愛用ラケットとさせていただいております。で、その、トップヘビーというラケットがどういう特徴があるのかと言いますと、例えば、時間があるものを打つ、こうですね、これを打つというものに関しては、重いラケット、軽いラケット、どちらでもある程度振るまでの時間がありますんで、打ちやすいというところに対して、カウンターを取るような飛びつきとかですね、そういうものを打つ場合に関しては、どうしても打つまでの時間が短いと。その時に、軽いものはラケットの操作が軽い分早くなると。で、なおかつラケットヘッドが下がる、重さがある分、下にラケットを振るという運動がしやすくなる。というところで、カウンターですね、速いものを打つという運動をするなどの際に、非常にラケットヘッドの重さがシャトルに効きやすくなっている分、こう下に向かって打つショットなどはすごく打ちやすいラケットというところで、こちらのラケットを使わせていただいてます。で、ラケットの全体重量が軽いというところで、ちっちゃい球、レシーブなどですね、こういう速いラケット操作に対しても軽い分、使いやすさというものがこう高いというプラス、ラケットの一番の
まあ、一番のっていうより重要なポイント、しなり。このしなりのポイントが、そんなにこのラケットはすごく硬いというラケットではない分、ある程度振るというものがあれば、その振りでしなってくれる分、力がそこまでなくてもこう打ちやすいというような形の特徴がありますので、ぜひ、早い展開の時に振り遅れてしまうと。ね、ラケットがどうしてもこう飛びが、まあ、重く感じてしまうとか、ね、ラケットヘッドが軽い、まあナノレイとかね、そういうものからもっと重いスマッシュ、鋭角に打てるスマッシュ、ダブルスでどんどん飛びついて速い球を打ちたいという方に関しましては、非常に扱いやすいラケットにはなっているのではないかと思いますので、ぜひこちらのご意見の方を参考にしてみてください。チャンネル登録がまだの方、ぜひこちらからご登録の方をお願いします。限定動画の方まだゲットしていない方、メールアドレスにてご登録いただけますので、ぜひこちらからご登録の方お願いいたします。